はいどうもこんにちは、これです。今日は運営さんからね、何個か情報発表されてるんで見ていこうと思います。まずはこちら、近日開催予定のクローズ&パズドラコラボですね。クローズウォースと×パズドラコラボで登場する新キャラクターの、画像写真をゲットしましたと。なんか、Android ユーザーは本でももらえますし、iPhone ユーザーは買ってくださいっていういつものやつですね。バイン耐性2つ、スキブ3つ、封印耐性、指延長プラス、攻撃キラー2つで、潜在学生は攻撃キラーがつけれるんで、一応攻撃タイプに30倍出ます。まあでも最近攻撃タイプ30倍っていくらでもいるんで、まあ別に今更なんか尖ってるわけではない。ただまあスキブ3個持ちがちょっとでかい。でも攻撃力も低いから実際そんなには別に強くはない。覚醒だけならね。で、スキル闇ドロップを木に、光ドロップを火に変化、消せないドロップ状態を5ターン回復と。で、リーダースキル、火と貴族性の HP が2倍、攻撃力が5倍。木と火の同時攻撃で攻撃力が3倍、固定1ダメージですね。15倍火力が出て HP も2倍で固定1ダメージ多い位置もあるから悪くはないキャラかな。無課金キャラにしてはね。まあ、だからといってめっちゃ使うかったらそんなことはないんだけど、まあでも全然普通にちょっとは使えそう。まあ消せないドロップ回復もあるから悪くはない。まあ無課金キャラだから弱い。それだけ。って感じのキャラですね。まあどちらかといえばこれで気になるのはクローズコラボが来るということは、まあまたね、多分それと同時にガチャキャラの強化もね、まあ強化明日には来ると思うんで、そっちを期待していきたいって感じかな。一応まあクローズコラボが来ます。まさかの次クローズなんだね。てかまあ留学士とかエヴァとかヒロアカとか告知あったけどクローズっていうね。はい。で、続きましてこちら運営さんから発表されてるジューンブライドスペシャルイベントのお知らせですね。なんかゼラが出てくるらしいダンジョンに見ていこう。まずイベント記念ダンジョン配信と、まあ毎日1個で合計14個の魔法石と、プラスポイント1386がもらえます。第2弾毎日6人で魔法石をゲット、毎日1個もらえるんで合計で14個、まあまあ2週間で28個いつも通りもらえるって感じになります。第3弾はカミングスーン。第4弾、ゼラがね、光ゼラが対象ダンジョンに出現と。なんかねよくわかんないんですけど、極錬もしくは錬磨、極錬もしくは錬磨に花嫁ゼラが出てくるらしくて、で、その上で、ランク経験値と幸福のパズドラブーケ、金がもらえるらしいです。まあ、だからなんだっていう話ではあるんですが、なんかもらえるらしいんでもらえます。それだけです。はい。でもなんかね、ランク経験値が大幅にアップって書いてんだよね。これが気になって、まあ、大幅にアップって言ってんだから、それは大幅にアップすると思うんだよ。だからまあ、かなり期待していいんじゃないかな。まあ、周回編成が変わる可能性があるんで、少しめんどくさいですけど、まあ、大幅にアップするらしいです。大幅にね。で、これか。第8弾。まあ、後で見ますけど、すべてのノーマルダンジョン、ランク経験値6倍。6倍なんで8倍じゃない？ジューンブライドが6月やからってこと？ 8 倍でよくない？なんか、謎に6倍っすね。あんま美味しくないんだけど、6倍って別に。うん。で、まあ、幸福のパズドラブーケを使うことによって、ブラフマーの奇跡、千里の奇跡、ビーザルの奇跡、そしてイベントメダル虹がゲットできるらしいです。参りましょうって感じですね。はい。で、続きまして、第5弾、ランキングダンジョン、ジューンブライド杯開催です。今回はクリア報酬でジューンブライドガチャが、初クリアでもらえますと。初クリア報酬でジューンブライドガチャがもらえて、まあ、ガチャもらえるから絶対にクリアしましょうって選んだんだよね。てかこれめっちゃいいね。今回に限るっていうかさ、これからランダンクリアしたら1回目クリアでガチャもらえるようにしようぜ。そしたらみんなランダンやるしね。うん、めちゃめちゃいいと思います、これは。で、ランダンの最終順位 20% 以内で潜在玉だる枠解放、 50% 以内でランキング報酬木のレア奇跡ガチャがもらえますと。で、王冠何パーなんだよ。なんで王冠何パー書いてないの、これ。王冠もらえないんだ、じゃあ。王冠もらえないんだったら誰もやんないよ、マジで。一回クリアして終わりだけど、これ。なんで王冠ナンパー書いてないの？どういうこと？マジで。王冠ナンパーが書いてないのやばくないか、マジで。どういうことなんだろう。ちょっとよくわかんないですね。王冠ナンパーかも書かないっていうのは、マジでちょっと意味がわかんないんですけど。で、固定杯ですね、今回は。リナが花嫁ルシャナ。で、サブモンスターが雷神。そして花嫁ロッシェ、そして花嫁シアト、そしてサツキですね。で、フレンドもルシャノと。なんか十字でも組んでいくんですかね、このルシャノってことはね。十字杯になるのかな、よくわかんないですけど、まあ頑張りましょう。まあ王冠何パーかもしれないんで、王冠もしかしたら 0.1% かもしれないですね、書いてないってことは。なんで書かないかちょっと本当に意味がわかんないですけど。はい。で、第6弾ガネーションの採掘開催です。はい、6月18日から来ます。第7弾対象ダンジョンのモンスター経験値7倍と。はい、絶対誰もやってないやつ。第8弾、すべてのノーマルダンジョンランク経験値6倍です。
まあ極限とかが6倍ですね。なぜか8倍じゃなくて6倍なんで、美味しさはあんまりないかもしれないけど、もしかしたら光ゼラがめちゃめちゃ経験値量を持ってて、1回クリアで1億経験値とかもらえる場合だったらワンチャン美味しいかもしれんけど、絶対そんなことありえないんで、まああんまりわかんないですね。総合的に見て美味しいのかどうか、多分ガチ勢の人が計測してくれると思います。はい。で、第9弾、強力降臨ラッシュのラン経験値6倍ですと。はい、6倍になります。ありがとうございます。そして第10弾、オール予備ダンジョンが登場と。第11弾、一度きりの超絶経験値配信。第12弾、スキルレベル合成成功率7倍ですって感じですね。はい。で、最後に前回のランダムの結果発表ですね。1位入賞できなかったよっていう人、おめでとうございます。てかこれあれなんだね、ガチ勢ってみんな3目覚めなんだね。3目覚めやん。1位の人豪気3枚、2位の人豪気ジャンヌ、そしてシドレミ。はあ、すげえ、まあ、おめでとうございます。でも意外とこんな落ち込む杯でも接戦なのがすごいよね。167304、166852、166750、マジすげえわっていう感じですかね。はい、一応これがね、今回の情報発表になります。ちょっとね、本当にランキングダンジョンのパーセントが何パーから多かなのかがマジでわかんないんで、これがきついランダなのか緩いランダなのかわかりませんが、まあ僕の予想は 6% ボーダーですね。まあ多分なんかジューンブライトだから 6% っていうめちゃめちゃつまんない理論で 6% になると思います。まあだからクグルも6倍だと思うしね。まあランダがね、ちょっとなんか珍しいランダになってるんで気になりますけどね、かなり。まあ76杯ってこともあってね、結構コンボゲーにもなると思うんで、パズル力もかなり大事になるんじゃないかな。まあ楽しみですね。そんな感じでした。はい。で、一応ねこんな感じがね、今日の情報発表となります。まあもしかしたらなんですけど、夕方からクローズコラボの、追加で情報発表来るかもしれないんですけどね、もし万が一来た場合はまたそちらまとめていこうと思います。ちょっと尺余ったんで何かやります。まあじゃあ最後にね、ジューンブライドガチャでも引きながら雑談していこうと思います。まあ正直になんで今更ジューンブライドって思うかもしれんねんけどね。まあちょうど来週からジューンブライドガチャが来るっていうのと、あとね、僕実はクーリア取ってないんですよ、まだ。クーリア欲しいんだけどさ、2.3% かな。全然引けてないんだよね。スカマリとかさ、こういうハイレアなやつばっかでさ、俺クーリア引けないの。クーリア引けないとちょっとやばいんだよな、さすがに。まあ、一応クーリア狙っていこうと思います。はい。でもなんかあれだよね、ジューンブライドガチャだけ先に来て、ジューンブライドイベント後から来るっていうね、謎だよね。いや、イザナギもいらないんだよね、実は。欲しいのはイザナギじゃなくて、クーリアなんだよな。で、なんかね、しかもコラボ告知もあったのになぜか、え、ちょっと引きやばくない、え、待って。前のガチャ動画めっちゃ引き悪かったのに。は？えぐ？え？やばい今のところ。5分の3神引きって結構やばくね。なんかあれだよね、でも。ちょっと、最近やっぱなんか、イベントとかめっちゃ雑だから、なんかちょっとやだな。なんかランキングダンジョンの王冠ボーダーってさ、確かに発表しなくてもいいかもしれないけど、発表してほしくない？マジで。やっぱそれを見ながら、今回はしんどいだろうな、今回はいけるだろうな、自由杯だ、固定杯だな、頑張ろうっていうのが面白いから、ちょっと発表されてるの残念だね。今までずっとランダム何パーか発表されてなかったのに、なんかそんなことも発表してくれなくなるんだね。まあだからランキングダンジョンに対する予想をしてほしくないからだと思うんだけど、まあ王冠ボーダーが何パーかっていうのは別に予想とか以前に公開してもいいと思うんですけどね。ちょっと謎だよね。はい。で、まあ残り10回っすね。で、なんかまたこれでクーリア出なかったらさ、俺、あれなんだけど、またクーリア探しの旅に出なきゃなんだけど。あんま課金したくないんだよな、クーリアのために。やだな。すごい。いや、だからさ、そのさ、クーリア以外全部出てんのよ。ちょ、クーリア出てくんない？マジでそろそろいい加減に。サツキも出てるし、イザナギも出てるし、多分俺クーリア以外全コンプしてるんだよね、すでに。花嫁ライジンとか今回引いてないけど、元から多分持ってるだろうから。クーリア先輩来ないっすかね。さあ一応残り6回なんですけど、まあクーリア来なかったらまた別の動画で尺が余った時に引くことになるんですけど、来てくんないかな。残り5回。クーリア来い。
あとなんか最近ちょっと課題が多すぎてあんまり動画を撮れる時間が少なくなってきてはいるんだけど、ちょっとね、まあね、そこはね、課題をね、さっさと終わらせてね、動画撮れるだけ撮っていこうと思います。でも大学自体のね、正式な再開、まあ分散登校はもちろんあるんだけど、正式な再開自体は9月とかめっちゃ先になったんだよね。だからまあ、またなんか適当に暇の時は上げていこうと思う。特に土日は暇になるからね、土日はバンバン上げていきたいな。平日はちょっと忙しいかもしれん。さあラスト、クーリア来て頼む。クーリア来い、ちょマジで頼む。行く、来た、行く、行くいって。やった、ジューンブライドの呪いから解放されたんだが、は？えぐない今の引き。やば！まあ、ということでね、今日は、なんか新情報解説とジューンブライドガチャを引く動画でした。よろしければチャンネル登録、高評価ぜひお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ！